なんだここ、ギラギラのお宝がいっぱいなんだぞ。ここにあるものは全部家を出るときに父ちゃんが持たせてくれたんだ。でも寮の部屋に入りきらなくてな。こうして物置に全部置かせてもらってんだ。物置じゃなくてもはや宝物庫なんだぞ。おお、難しい言葉知ってるなグリム、偉いぞ。でこのお宝の山の中でも俺が一番気に入ってるのが、あれどこ行った？あいつたまに勝手に一人で移動するんだよな。おーい、どこ行った？ああ、ゴロゴロでっかい宝石に金ピカのコップ、これだけあるんだし、どれか一つくらいいただいちまっても。今俺様は取り込み中なんだぞ。もうしつこいな、何？おひゃー、絨毯が勝手に動いてる。ゴーストが取り付いた呪いの絨毯だぞ。絨毯が勝手に動いてる。ゴーストが取り付いた呪いの絨毯だぞ。お、そこにいたのか。いつもの場所で丸まっててくれよ。そいつは一体何なんだぞ。これはネッサの国に伝わる伝説のお宝、魔法の絨毯だ。かつて砂漠の魔術師が仕えた王が愛した空飛ぶ絨毯、こいつはそのレプリカらしい。うちに代々伝わる家宝なんだ。空飛ぶって、ほうきみたいに絨毯が空を飛ぶって？そう、話すより乗ってみた方が早い。もうすぐ日暮れだし、夜空の散歩としゃれ込もうぜ。さ、お前たちも乗った乗った。これ本当に落ちたりとかしねえのか？大丈夫だって、俺を信じろ。さあ行くぞ。それに空を飛んでるんだぞ。高さで目がくらみそうだ。量がもうあんなに小さい。どうだ、雲の上は別世界だろ。気に入ったか？最高なんだぞ。空を自由に飛び回るのっていいよな。小さい悩みなんか全部どうでもよくなる。ジャミルにはいつもお前はいろいろ気にしなさすぎだって言われるけど、あいつももう少し気楽に生きればいいのにな。あっちの川の上、見たことない鳥が飛んでるんだぞ。お、本当だ。よし、見に行ってみるか。